ここに口外水あったんだな。口外水を切除したのに、ここ数年でまたいびきが復活してしまったという方ですね。治療前を見て口外水見つけ出せますか？切除したところが分かりにくいのは軟口蓋の緩みで隠れてるからなんです。切除したところは反根組織といってコラーゲンが少なくなり硬くなってしまいます。ここの部分に重点的に照射して反根組織を再生していこうという方針になりました。切除後は粘膜が硬く、通常より引き上がりに時間がかかることが多いのですが、治療開始時期からすぐにいびきスコアが20くらいの日が増え、爆音のようなことはほとんどなくなったということでした。